喋る、だって右ね、うん、まゆちゃん、鹿の歌を歌って、はい、1、2、3、はい、ある日ふんふん、黒豆よ、いや、ちょっと待って、笑うよ、黒豆よ、違うや、鹿の歌あると小鹿の番組は可愛い、全然誰も言わんよ、そんな知らないじゃない、全然違う、知らない、そんな歌知ってるよ、知ってるの、え、鹿の歌、それバンビの歌じゃん、ね、私さ、前の昔の歌とか歌うと、とんちゃんがね、お母さんそんな嘘歌歌わないってすぐ言うもんね、え、嘘歌を歌わない、え、小鹿のバンビって歌知ってるでしょ、小鹿のバンビは可愛いでしょ、うん、知ってるよ、そうそうそう、なんでそれを歌うんで、その黒豆とかの歌を歌うの、鹿、それはバンビの歌だから、だって鹿はバンビじゃないの、いや、バンビだけど、鹿の歌って言ったら、うん、ふんふんふん黒豆よ、知らないそれは知らないよ、あ、逆に知らないの、え、なんで知らない、知ってるね、知らない、え、あ、嘘歌かと思った、え、知ってるよね、お父さん、ふんふんふん黒豆、知らない、なんで知ってんの、何コマーシャルそれ、いや、知らない知らない知らない、前目が作ったやろ、それ、うん、吉永さゆりの歌、吉永さゆりの歌だって、吉永さゆりがそんな歌歌わずないよ、歌うどこへんやった？もっと向こうや、まだまだまだ全然このままあの道なりに行けば大丈夫。そこの川、向こう側のカーブのところにいた。もう中に入ってたかもからね。うん、こんな時間に。その先のところに車来たわーっつって。何あの人たちみたいに言おうかして今酔ってからね。ね。うん、危ねえなー。夜取るなよって言って夜どこら辺にいたの？そう、いた、うん、ここら辺にいた、ね、そっか、夜行けば鹿に会えるんだ、あ、いた、ほら、そこにもいる、なんかいる、本当、ほらほら、そこ、あ、そう、今そこのとこにうさぎ、ほらほら、動いてるじゃねえじゃん、すぐ見、横横横、見えない、ちょっとバックして、ちょっとバックして、何もバックする、危ない、いや、ちょっとバック、危ない、ちょっとほらほら、動いて、いた、あれ、鹿かな、違う、タヌキみたいなのがいたじゃん、うん、アナグマじゃない、ね、いったよね、うん、アナグマじゃない、そっちに、ほらなんか運転大変だからアナグマだと思うな、あのサイズ、あ、あれは飛行機か、ということは、いっぱいいるんだな、今、うん、夜はやっぱ、夜はいるんだね、うん、だから夜はナイトサファリみたいなやつ、車飛ばしたらやっぱ行けんって言うやん、やっぱり、そうだよ、うん、車の明かりでね、動物がやっぱり立ち止まる、あ、そこにもなんかいるよ、ほらほら、そこにいる、さすがだな、光って光ったから、そこに、はい、目がいいもん、あ、ほら、いた、いる、ほら、鹿がいた、鹿、鹿、鹿、ほらほら、いた、いた、鹿、鹿、鹿、ほら、上に行っちゃう、上行っちゃった、ほんとだ、ほんとだ、あら、いいね、車来たら教えてほしい、わからんけど、急にブレーキ踏んだらびっくりする、鹿いる、いるんだ、鹿、すごい、ほんとびっくりする、あ、真ん中に何かいる、あ、何かいる、あ、うさぎ、うさぎ、今のうさぎ、うさぎ、今のうさぎやば、だからあんまり飛ばせないのに危ないけど ね、ね、飛ばしたらナイト、うん、あのサファリみたいだよ、ね、よかったね、あ、よかった、今のうさぎだった、うん、ここはやっぱね、いや、夜電気つけたまま